これエスクードですね。エスクードって今こんな形してるんですね。昔流行りましたよね。まあ今も流行ってるか。でこちら、スイフトスポーツ、いや本当にねいい車ですよね。あの昔ほど派手さがなくなりましたよね。でもこうカーボン調の、これカーボンかな、ちょっとねスイスポ中見てみましょう。はい、お邪魔しますと。ハンドル A はハンドル A はスポーティー。スイフトスポーツってね結構内装安っぽいイメージあったんですけど、今回のはねこれ商用ですかね、結構ラグジュアリー感というか、結構凝ったねお金のかかったようなデザインになってますね。メーターがこんな感じで、マニュアルね、みんな大好きマニュアル。スイスポはねちゃんと後ろも、5人乗れるということですよね。いいね。こちらがソリオバンディット。すげえ紫やわ、すげえ紫。いやごめんなさい、知識がないんでね色を褒めるぐらいしか。あでもこうすごいね、今こんなんなってるんですね。ここでライトが分かれてると、いいデザインしてるね。ハイブリッドタイプで210万ね、まあ、両面スライドドアですごい乗りやすそう。刀や、いやこれ昔欲しかったわ刀刀って今これ今こんなんなんですね。これ売ってんの、売ってるのこの刀、すげえかっこいいわ。刀かっけえ、やっぱね鈴木ということで K が多いですね。あどうもこんにちは、どうもどうもこんにちは鈴木のブースの人も手を振ってくれました。あこれが今回の目玉かな。コンセプトということで、これは販売される予定なのかな、どうなのかな。これねいいっすよね、これ K ですよね。一瞬 K じゃないのかなと思うような大きさです。ジムニーの次にいいぐらいの車ですよね。あ後ろがなんか外れそうな、黒い部分外れそうな、このツートンカラーのね上の部分こうできたら外れてほしいけど多分外れないと思います。あ後ろかっこいいんだな、すげえピンクの、ちょっと趣味をね、趣味がちょっと分かれるようなデザインの、内装がねすごいんです。おメーターがねかっこいいですね、ちょっと近未来的なデザインしますよね。アナログメーターの右側に液晶があります。これがね、すごい、そう全方位カメラということで、今、これね後ろの、カメラをが入っちゃってるんですけど、これで、ドアミラーの下の部分ね、ここにねカメラあるんです。これが、中に映されてるというものですね。でこちらみんな大好きジムニーということで、ジムニーらしいね、色目をしてますよね。この色前からなかったの？やっぱりね、あの各ブース電気自動車が出始めてますよね。まあ、まだまだコンセプトカーということで発売はまだ先のようです。はい、というわけでね、鈴木ブースでした。私のチャンネルが面白ければ皆さんグッドボタンお願いします。そしてチャンネル登録よろしくお願いします。はい、というわけで、東京モーターショー2019の鈴木ブースでした。じゃあね、ボーイシュー。